投はしています、とはいえ県大会の継投といったところに移っていく、そういった場面が来るかもしれませんし、またこの岡山学芸館は、この中川君をしっかり投げていますからね、そういった中でのこの終盤の一つのチャンスや、また今日はまたホームランも出ていますし、いろんな形でですね、その次の1点という、ゲーム